斎藤はじめの身長は何センチ？唯一残された資料によると、推定165センチから170センチ。現代の感覚で185センチくらいだったため、当時は大男と言われていました。ちなみに、一番隊の沖田総司も同じくらいの身長だと言われています。また、新選組内で一番高かったのは、島田海。身長が180センチ近くあり、長倉新八を軽々と持ち上げたエピソードは、あまりにも有名です。番外編として、芹沢鴨も当時、背の高いでっぷりとした人物と言われており、確実に仕留めるために泥酔させたくらいなので、かなり体格が良かったのではないでしょうか。